っちでしょ。何番号？何番号？何番号？ガロ A B C これ？そうこれ。そうだよ、バンガローだけだ。でもほらヒーターついてるよ。でここが駐車場止めるとこだって。わかる？じゃあこれからパパがやります。あれ。今見じゃあもう一回ママもう一回
誘うね。絶対まだこれ歩けない。さっき危なかったよ、あっちゃん。足らなかったでしょ。あ。松ぼっくりだよ。松ぼっくりの木。そうなの？そうだよ。海でした。写真撮れる？これ。ママ1個ちょうだい。いけないでしょ。アミ大丈夫？ああ、気をつけて。危ないからね。こっち戻って。